んこんばんは。号外ネットの時間がやってまいりました。今回のゲストは劇団円新人期待の星はい、どうぞ。劇団円の西尾と申します。よろしくお願いします。今日はお招きいただいてありがとうございます。これお招きって言うんですか？西尾さん、ね、はい、頑張ります。頑張りましょう。はい、はい、で、早速一つ目のニュース、まだ早いですね。うん、ね、最近の文江さんのお話を何か聞かせていただければ。そうですね、私先週ですよね、みんな風邪ひいたの、私だけ風邪ひかないで、うん、うわー、中村さんはバカやアホや言われてたのにそのすぐ後に風邪をひいて1週間寝込みました。あら、ということで、今もまだ完璧じゃないですよ。完璧じゃないの、この元気いかに。すごいですね。さすが座長です ね本当にお酒で洗わないといけないですね。それが飲んでないんです。偉いでしょ西尾さん。飲んでないの。はい、これをもう天と地ひっくり返ってる状態です。熱出ますよ、そんなことしてると。だからやっぱ消毒しなきゃいけなかった、ね、お酒でね、はい、はい、家帰ってしましょうということで大事にしてくださいね。ありがとうございます。一つ目のニュース、頑張りました。はい、文江さんも風邪をひいたということで、まだ春が遠いという感じですけれども、はい、はい、野々木参り公園、それから野々木観音、梅の花が咲き始めておりますというニュースでございます。ミツバチも大はしゃぎということで、この間からね、はい、テレビで結構、長浜盆栽と、和歌山の、はい、南のずっとテレビでやってましたね。綺麗です。で、長浜は、今週いっぱいでしたっけ、あのライトアップ、うん、夜あのお家の中なんですよ。こうお部屋の中にすっごい大きなお鉢に、こう何十年、はい、100年とか経った梅の木があって、うん、私は数年前に見に行ったんですけど、それをライトアップ今年はしてる。焼いてたらいいなと思ってたんですが、風邪ひいてしまったんで、長浜はね、はい、近いですよ。長浜駅から歩いて3分だから結構ね、うん、で香りがすっごくいいんです。そのね、年取った梅がね、いい香りを出すのに何回二十代じゃふさっと来たけど、いやいやいや、ごめんなさい。はい、で、文江さん、野崎観音とか野崎参り公園行かれたりします？そうですね、間はなかなか行けないですけどね、やっぱね、お祭りの時、昔で言う八日日、分からないわね、八日日言っても5月の、はい、ね、の時はもう必ず歩いて、一応階段タタタタタタと上がってお参りをして、で帰りにいろんなものを食べて、いろんなものを飲んで帰るという友達とか孫と、はい、もう野崎参りのあのお祭りもあと2ヶ月ちょっとですね。早いですね、早く暖かくなってほしいですね。はい、野崎さんの梅が咲き見慣れている。あ、そうなんです、あのね、あのあそこも、三田のね、あの私が最初やってたそのアダプトパーク、あそこにもね、梅が満開です今。あ、うん、かわいい梅の木なんですけども、はい、なんか北を吹くとして、はい、ここですか、はい、あ、いいんですかね、はい、カンペが出ました、はい私漢字読めないんで、ね、どこまで出すのがいいんですかね。でも今日は寒かったですね。今日は寒かったですね、はい、なんか昨日が暖かかったから、そうそう、なんか日替わり定食みたいな感じで、寒い日、暖かい日、寒い日、この間雨降ったかなと、あくる日なんか吹いてましたからね、うん、まだ本当にもう梅の花が咲いたとはいえ、まだちょっと寒い日が続きそうですね。そうですね、今、はい、あそこ、神戸の何公園でしたっけ、菜の花が、もうじき満開って言ってましたね、
菜の花もね満開になったら綺麗ですからね、うん、春が近くなると花の便りがたくさん届くようになります ね, すねいいですね、次行きますか。そうですね、はい、もういつまでも春梅入れててもね、はい、そのうち梅も散ってしまうかもわからない次行きましょうか、はい、次のニュースです、はい、イオンモール市場なーて1階の H&M の隣が大きな店舗となっていますが、レコレットの中にある 152O&153 がポールザストア158モナが閉店となっています。あ、この数字はあの店番なんですよね、きっと。で140にあった和菓子屋さんも閉店しています。3階は上新の横にあった太陽光発電屋さんが閉店済み、キディランドの向かいにあった不動産屋さんも閉店していますが、3月からウェディング専門店が開店するようですというニュースをいただきました。結構閉店が続いてるんですね。そうですね、うん、でもあれ先生、閉店するっていうことは次新しいお店が入るということですよね。違うお店が入ってきてくれるから、すごくなんかどんなお店かなってまた行きたくなりますよね、はい、でもあれですね、3階のあれは何ができるんですか。3階はですね、太陽光発電屋さんが閉店済みになっているのと、あとは、不動産屋さんが閉店しているのけども、3月からウェディング専門店が、はい、関係ないね。ウェディングね、ウェディングと思い出しました。はい、あ、私そうですね、あ、写真が出てますね、はい、これがモナさんですね、閉店してますね。2月19日をもちまして閉店させていただきました。ワコールザストア、これも閉店しますね。なんか結構大きいスペースですね。ここオーランド、オアランドですか、閉店いたしました。みんな衣料品店ですかね。なんか40代ぐらいの方をターゲットにしたこう一角お店ばっかりがあったような感じなんですって。 でもそれがやっぱこうあれなんですかね、40代ってもっと若い格好されるかもわからないよね。今結構こう若返りっていうのでね、だから40代っていうと、いや私まだ40代じゃないわ、私まだ20代よっていう感じで若者の店にひょっとしたら行かれるかもしれないですね。ちょっと見栄を張るんですかね、それは。女性は当たり前です。あ、私も見栄張ってます、年いません。文江さんにも若く見えますよね。ありがとうございます。そんな言うんですが、ね、西野さんだ。いやいやよ、でも、もう立て続けに毎日のようにこの間閉店をしているということで、うん、でも閉店をするっていうことは次にまたいつか新しいお店がね、こう結構入ってこられるんで、そこがまた一か所今度は 20代専門でバーン入ってくるんか、ひょっとしたら60代専門でバーン入ってくるんか、どちらで行きましょうかね、入ってきたら楽しみですね。楽しみですよね、はい、また新しいお店で行ったらまた、ね、はい、覗きに行きたいなと私も思います。はい、はい、開いてますという、閉まりましたじゃなくて開いてますと、はい、ね、待ってます、はい、じゃあ次も行きましょうか。次はですね、大東市のニュースです。大東市のことをもっとよく知ろう、街歩きシリーズということで、大東図鑑を作ろう、新たな発見はあるかなという、このようなニュースです。皆さんは大東の街をどのくらい知っていますかと聞かれても、基準がわからないので答えることができませんよね。あんまり知らないと思っておられる方も、よーく知っているという方も、誰もが新しい発見ができるかもしれない企画ということで、大東図鑑を作ろうの第2弾
できるそうです。第2弾ね、第2弾の道第2弾があったんですね。知らなかったですね。知りませんでしたね。はい、でこちらにそのポスターも、アップされています。実際に歩いて図鑑を作ろうという話のようです。じゃということは大東市内をうろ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 、はい、練り歩くんです。そうですね、このニュースでは野崎駅付近で好きなエリアをグループごとに散策しましょう。はい、でグループに分けて、はい、あなたじゃあここの地区、このグループはここの地区っていう感じですかね。そうでしょうね。でこの野崎駅付近の面白い風景やこれまで注目されなかった名物を探し出しましょう。ああ面白そうですね。でも大東あ、西田さん大東はお仕事が大東。そうなんです、はい、ですよね、はい、私大東に来てだいぶなるんですけど大東ねえ、なんかあんまりうろうろしてないから、うん、じゃあ新しい発見が、どういう図鑑を作られるんでしょうね。なんでしょうね。日取りは3月11日です。費用が300円。お、はい、で、お持ちであればカメラとかスマホをご持参くださいということです。はい、で定員が20名だそうです。講師の先生もいらっしゃるそうです。大阪産業大学の、はい、環境デザインエキスパーツネットワーク、難しいですね、環境デザインエキスパーツネットワーク来たか見ます、はい、言えません。深水先生と井上先生という方が同行されるということです。図鑑ですよね。はい、で、このイベントに参加された方々が、撮影されたもの、あるいは何かこうコメントをされたものを2月の23日から3月の14日のところで聖火展示ということでされるそうです。うん、面白そう。申し込みは2月10日からということになっています。で第1弾は先ほど言いました第1弾はどうも炭の道界隈を、はい、ね、で第2弾はこの野崎ということで、ということはそんなにこう遠くまで行かないことですね。このグループはいわゆる野崎の山の方とか、じゃあこっちの方とか、ね、うん、っていう感じなんでしょうね。図鑑だからここ書いてここに行こうとか、うん、で作られるんでしょうかね。面白いお店を見つけて行ったりとか、こんな風景があったのとか、そんなのを見つけていくというか、はい、新しい街の発見という。私いつもここを来るときにね、ずっと外間からずっと自転車に乗ってきて、妻のとこ曲がったときにね、うん、あのマンションでこんなのでっかいなと思っていつも思うんです。何階まであるのかなと思うぐらいすっごい大きいマンションが数年前ぐらいですかね、できたのが。だからあれも、毎回も回ってきたらびっくりするね。でも野崎は最近あれですよね、こう話題性の高い街になってますよね。そうですね、うん、うん、ね、野崎の商店街もやってますし、いろんなお店も出てきてますし。そうですね、はい、この間はね、テレビに出たお店もあったし。あ、そう、はい、どのお店ですか、野崎の。ここのスーケと、カレーうどんのお店、アンさんですね、確か。何でしたっけ、あれは、おすすめさん、何がおすすめさんが出てきて、なんだっけ、マドカさんの時の、おすすめさんって言ってね、ここのお店美味しいですよ、ここのお店美味しいですよって、3つ紹介されるんですよ。そのうちの1つに、出られて、はい、あーすごいなと思って、よーいどんのおすすめサイトのコーナーに、そう、ね、で、わーすごいなと思って、で、そうそう、先々週のこの収録の帰りにチッて入れないから、チッと覗いたら、入り口から、
8人ぐらいの方が、へえ、あーすごーいと思って、流行ってるんですね。そしたら美味しいんでしょうね。美味しいんでしょうね、はい、一回帰りに行きたいです ね、はい、お近くの方もぜひ見てみられたら、ね、というようなその美味しいお店を発見するのもこの企画の中にはあるようです。詳しい内容が文章で載っておりますので、はいはい、読んでみましょうかね、はい、野崎駅付近の好きなエリアをグループごとに散策し、自分の視点や発想で面白い風景や名物を探すという企画。普段何気なく歩いている道も違った視点で見たり、面白いものを見つけようと思いながら歩くのでは景色が違って見えてくることもあるのではないでしょうか。で、野崎駅付近のエリアは今後は駅周辺整備がされていくように、そのような計画があるんでしょうね。で、今このタイミングで作っとく図鑑と数年後の景色はガラッと変わる可能性があります。なので今だから見つけることのできるこの野崎駅周辺の面白い名物などを散策してみてくださいというそのような、はい、企画だそうです。で、開発もしバッとされたら全く違う野崎駅周辺になるでしょう ね、どんな開発がされるかわからないですけど ね、これまた楽しみです ね、生でもだからやっぱり今のこう周辺見ときたいですね、今のうちにね。そうですね、はい、でもやっぱり今あるお店はちゃんと残ってほしいんですよね、うん、そうですね。先ほどのイオンモールの話ではないですけれども、はい、新しいお店が来るのもいいけど、古いお店も残して新しい、こう開発っていうのもしてほしいですね、はい、ということです。で、さっきも言いましたが第1弾は、昨年の10月に住野堂の周辺を散策されたということだそうです。で、その時にできた住野堂周辺図鑑はどんなものだったのかとても気になりますねということですけども、それをそれかおそらく今、どこでしたっけね、聖火展示ということで、アクロスの3階市民ギャラリーの A のお部屋で展示されているようです。これもまた見に行くと住野堂周辺が、そうですね、文江さんの好きなね、あの飲み屋さんとかね、はい、出てるかもしれませんね。そうですね、いや、一回見たいですね。こう今の住野堂を見といたら、また数年とか10年経ったら、うん、結構変わったあれになってとか、だって昔の住野堂ってすごかったですからね。私が来た頃の何年ぐらい前ですか？5年ぐらい前。ねえ、なんで前なんでしょうね。もう本当にもう何もなかったですからね。その頃あったのが、そうそう、まだあの今のこう気配、ダイエも全くなし、三名つぶなくってあったのが、大野の泉屋だけっていう時代でしたから。その頃から比べたら今はもう全然違う住野堂の駅一周辺になってますよね。昔は高架でもなかったんですよね。全然違う。電車が走るってこともなかったんですよね。全然違う。全然もう。で、あのもう電車自体がもう床が真っ黒で、油で真っ黒で、あの服が汚れるっていう感じの。で、しかも単線でしたからね。はい、大変な、相当な田舎っていう感じでしたね。そういう大東市、まあ住野堂だけではないですけど、古い写真を集めた、ありましたね、はい、写真集も出てますね。出てましたね、はい、はい、そういうのもまた見られてみるのはいいかなと思います。そうですね、はい、ということで、はい、第2弾の大東図鑑を作りましょう。野崎駅周辺で3月11日だそうです。もしよろしかったら、はい、ね、皆さんも参加、ね、もうなんかもうね、人数が決められてるから、うん、早い目の申し込みを、はい、ですね、3月11日、劇団への練習がある日でしたっけ？お休みの日でございます。お休みの日でございます。春休みですね、うん、はい、ですね、あ、もうこれ春休みですか？いやいや、高校生は、
生卒業とか、中学校の卒業式の日ですね、この日は。あ、大東市内の公立中学校の卒業式と、はいはい、確か、はい。まあでも早く暖かくなってほしいですよね。そうですね、はい、卒業式っていうのは大体の3ミリが多いですよね。体育館広いから。あとこの時期はあれですね、これから送別会とか。そうです ね、 まあ忙しい時期でもありますね。バタバタ、ね、西尾さんも送別会とか。送別会は今のところ予定はないです。予定ないですか、はい。先日ね、送別会がないんですけどね、友達とね、前この号外ネットで紹介したことがあるんですけど、レインボーっていうお店。ほう。何のお店？カラオケ、はい、ボーリング、卓球。何でもありですね。そうそうそう、それになんか音楽のお部屋があって、あとこう外から見れたんですけど、その時には私がたまたま見た時には、ドラムとギターとなんか4人ぐらいで演奏されてました。多分防音の設備がちゃんとできたお部屋なんだと思うんですけど、カラオケ行ってきました。熱で熱で前で前で、うん、あれのおかげで熱が出たはしゃぎすぎて フリータイムで入ったんです、はい、カラオケ、はい、何時間？4時から7時まで。で、お安かったと思います。お部屋代が一人確かに700円か800円ぐらいだったと思うんです。で、あとはもうそのこうお料理も結構出てくるんですか？注文してね、最初はカラオケ行ってどこか食事に行きましょうというお話やったんやけど、なんかすっごい大きいお部屋で、もう画面もすっごく大きくて、でメニュー見たら、あ、十分ここで食べて飲めるなっていうことで最初は2時間でって言ったけど、いやもうここに居座ろうよっていうことで、ね、フリーのタイム、フリータイムしてもらって行ってきたんですけど、すごく便利っていうか、もう昔のカラオケとは全然全てが違う、全てこうなんてリモコン、はい、何もかもリモコンって言ったりとかメニューもそうだし、何こう音の大きさももう全部自由だから、音楽の速さもリズムもなんみんな変えれるから、なんかそこでわーっと遊んでしまう。リモコン一つ、そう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 、すっごい大はしゃぎ。便利やね、便利だよ。でも、でもね、やっぱこうあってこうそういう機会に慣れてる人はいいんですけどね、うん、今どこ行ってもこうなんでしょう、ファミリーレストランとか行っても、はい、全て何タッチパネルでの注文ですよ。そうですね、あれができなかったらね、食べられへん。そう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 、カラオケでは歌われへん、好きな曲を出されへん。そうそう、ね、だからもうああいうのがね大事な世の中だっていうのが、そうですね、うん、だから今日もね、うち今近所でね、お家建て替えたはるとこがあるんですよ、はい、そこに必ずそのガードマンの方が、うん、大きいトラック出たり入ったりしちゃうので、はい、4、5名のガードマンさんがいはる。ちょうど私が犬の散歩行って帰ってくるときに、うん、もうガードマンさんが終わられたんですよね、うん、で2人でこうスマホを持ちながら、うん、これはこないしてこないすんねん、お前わかるかい、どないすんねん、これこないしてこないすんねんって言って、お互いおじいちゃんが押し合ってましたよね。便利だけど高齢者の人にはなかなか使いにくいところがあるかもしれないですよね。あ、そう、使いまだまだ使いこなせてないです、うん、だいぶねタブレットも、うん、いろんなことできるようになってるんですけど、なかなかね、うん、全てを使いこなすっていうのはなかなか。でも一応私も、まあ、ファミレスもカラオケもできましたから。あ、すごい、はい、よかったです。あれができなかったらね、もういつも面白くないで、そこでたっぷり歌って、はい、はい、で、あくる日に熱をしたと、はい、というようなふみえさんです、はい、西尾さんはここ1週間どうでした？私はやっぱりですね、忙しかったです。
ずっと、うん、あの年度末が近いので、はい、あの来年度のことをいろいろ考えたりとか、はい、会議もしないといけなかったです。ね、皆さん年度末ですもんね、うん、うち息子も言ってました、今年移動かな、移動かな、ないかな、あるかなって、もう、はい、もう今はもうみんなが、うん、戦々恐々の、うん、この、ね、3月っていうのはね、はい、私の職場ではもうすでに職員の移動とかの話はもう荒れてしまいます。まあそういう季節ということなんでしょうね。そうですね、私も移動あればいいのに、ね、どこからどこへの移動ですか。大東から滋賀県に移動。あ、そういう移動ね。ねえ、なんか向こうで一回のんびり暮らしてみたいななんて、いつも思うんですけど、なかなか日帰りとか一泊とか二泊が精一杯で、うん、でもあの園の座長は移動しないでくださいね。いやー、もう今年は移動します。いや、もう今年の総会ものすごく楽しみなんです。移動しましょう。あ、そうですか。はい、で、そうですね、そうそう、園の紹介を、はいはい、今年、で今ちょうど春休みっていうか、次の台本できるまでの間のみんなが、劇の基本を学ぶっていう時期で、彫刻をしたり、エアバレーボールをやったり、なんでジェスチャーゲームをやったりっていう時期なんですけども、はい、今年今入ってきていただいたら、うん、秋の定例公演には出れます。あ、すごい。はい、もう今もこの頃こう園大募集中です。大募集中、はい、ね、もう入会して、いただければ、劇団になっていただければ、秋の公演には出れます。出る。なんかキャストがもらえる。はい。はい、できたら、おじいちゃん募集なんですが、おじいちゃんって言ってもあれです。若くても大丈夫です。私がおじいちゃんにします。若いおじいちゃん、ね、はい、はい、大丈夫です。ぜひもう、子役さん、うん、女優、男優、男優少ないですよね。そうですね、私もそれにかかってしまった口ですよね。男優、そうですね、誰もおれへんやー、はい、たまたま来てここにおるやー言うて引っ張って入っていただいたのが西尾さんですから。でも楽しかったです。ですよね、ハマ、うん、りましたもんね。楽しかったです。エンロスになったという、ね、なりますね。でもね、でちょうどその一生懸命練習して、そうそう、で私のたらこのおにぎりを食べたおかげで、はい、もう抜けられないという状態に陥って、はい、で公演が終わった後にはエンロスになって、もう早く練習来たいとね、うん、ちょっとね、はい、みんなに会いたいという、ね、気持ちに多分、ね、なっていただけたと思います、ね、いい機会を与えていただきます、はい、ということで、ぜひぜひ皆さん団員募集、ぜひどこに行ったらいいんですか。あ、私の方に電話していただければ、はい、ここに書いてます、お問い合わせ、はい、中村まで、どうぞよろしくお願いいたします。女優、男優、子役、おじいちゃん、おばあちゃん、もうどなたも OK です、はい、そして、うん、音響をやりたいとか照明をやりたいって、あ、小道具を作りたい、大道具を作りたいって方も大募集です。どうぞぜひ皆さんよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。ということで、今日の妨害ネット西尾さんと私、中村でお送りいたしました。ありがとうございました。どうもありがとうございました。